なわけで、昨夜か、昨夜もね、来たんですが、こちら、スノーピークの温泉施設、スパ。僕はね、入りたい放題プランってやつに、ね、入ってるんで、一風呂浴びて、そしてサウナをやってですね、秋田に向かいたいと思います。そのわけで今、スパ行きまして、ご飯も食べまして、やっぱり帰りにね、やっぱちょっとお土産も買っちゃいましたね。はい。いやー、すごいわ。衣食住すべて揃ってますね。本当に素敵なところだったね。また今度はね、妻も連れて行きたいですね。すごく良かった。で、今からなんですが、次は秋田に向かいたいと思います。ただね、何も決まってないんで、今日はどこかでまた車中泊して、ちょっと動画の編集をしないといけないので、今日は動画の編集をすると思います。今、時刻が12時で、何時間ぐらいかかるかな。6時間かかるわ。マジ6時間かかんの、ひよえー。まあちょっと、まあゆっくり行きますわ。ゆっくり、焦らず。いや、あのね、まあ今日、まあ雨だし台風が来てるからっていうのもあるんですけど、一気に気温落ちましたね。昨日ね、30度以上あったのに、今日気温18度っすよ。僕服ね、基本的に半袖しか持ってきてなくて、秋田着いたらちょっとユニクロかどっかでね、服を買おうかな。はい。なんとか港で一応24時間使えるトイレがあるところを見つけました。たまにはね、ホテルに泊まるべきなんでしょうけどね。まあ言うてもまだ3日4日目ぐらいなんで、まあ、もうちょっと車中泊頑張ります。おはようございます。寒いね、やっぱり秋田は。ちょっと寝すぎちゃいました。おはようございます。秋田県はね、もうちょっとね、滞在したかったんですが、もう僕あさってにはですね、北海道に向かうフェリーに乗らないといけないので、今から青森に向かいます。青森からですね、苫小牧まで行くフェリーを取りまして、それに乗るためにですね、今から青森に向かいます。はい。八戸港って言うんですかね。八戸港でしょう。何時間かかるでしょう。でれん。お、意外と近いっすね。3時間40分で着くわ。どっか寄りながら行きたいと思います。秋田県と青森県にまたがる湖があるそうで、十和田湖。ここはね、非常に有名なところみたいなんで、ここに行きたいと思います。で、青森着きましてですね、青森は八戸に着きました。はい。僕今から動画の編集をするんですけども、この3日間4日間はこう独身気分をですね、楽しんでおりまして、とはいえですね、やっぱりこう、やっぱり嫁さんに会ってないとちょっと寂しくなってきまして、まあ嫁さんもどっちかというとね、寂しがり屋な方なんで、ちょっとね、電話しようかなと思います。そろそろビデオ電話とかの方がいいかな。もしもーし。おーい。おーい。元気ですか。です。どう、最近は。はい。うん、今からね、うん、え？あ、そうなの？めっちゃ。だからね、ちょっと今ね、ちょっと忙しい。え？あ、ちょっとじゃあまたかけ直した方がいいっすね。今日はでも多分アイカが来るから、明日とかに電話するわ。あ、
そうっすか。わかりました。じゃあ。またゆっくり聞くわ。またゆっくり聞くわ。またかけます。あら。おかしいな。なんかめっちゃ、むしろ僕よりも独身気分を楽しんでる感じがしますね。あ、そうか。で、明日が、フェリーに乗って、北海道に入ります。明後日からですね、まだずっと皆さんに、ね、なんでね、北海道行くのかっていうのも全然言ってなかったんですけど、北海道でですね、まあ、ちょっとある方々とお会いする機会がございまして、そこでみんなとですね、まあ、ちょっとワイワイするようなことをしたいなと思っております。本日は、フェリーで北海道に向かいます。まあ、キャリーにですね、ボックスを積んでるので、それがね、高さが出てしまって、フェリーに乗せられないと思うので、ボックスを、室内にですね入れる作業をしないといけないと思います。はい。いやーちょっとね時間がなくて秋田とか青森はね本当に通過したぐらいになっちゃったんでまたゆっくりね来たいと思います。ちなみにですね僕車にフェリーを積んで どこか行くっていうのは初めてでございまして。若干ね、ドキドキしておりますね。果たして、一応ね、調べて予約はしてるんですけども、本当に大丈夫なのかな？結構心配っすよね。はい、取りまして個室をね選びました。チケット出すためには車検証が必要みたいなので車検証をですね忘れないようにしてください。皆さんね1時間前にはね来て、車を積むそうなので時間もねちょっと早めに来た方がいいと思います。なんかね話を聞いたらこの高さだったらこのまま乗せてても大丈夫みたいですね。よかった、下ろす手間がねなくなりました。よかったです。はい、乗船時間になりましたので行きます。ただこう車を乗り入れるところっていうのは撮影できないみたいなので次にお会いするときは部屋でございますね。はい、ちょっとドキドキワクワクです。行ってまいります。すごい、まあちっちゃな部屋ですけど個室ですね。素晴らしい。まあいつかですね、まあ、スイートとか泊まってみたいですね。はい、浴槽っていうのもあるんです。私は今からですね、動画編集の続きでもやろうかなと思います。明日動画公開なので、急いで動画を編集します。なんか想像以上にちょっと、揺れると言いますか。船酔いしそうです。気持ち悪い。ちょっとおかしいな。パソコン使ってたからかな。結構なんか酔いますね。
僕あんまり船酔いとかしない方だったと思うんですけど、なんかちょっと気持ち悪いです。ちょっと休みます。2時間3時間ぐらい寝たのか。したらちょっと気持ち悪いな。戻りましたね。よかった。はーい、出まーす。出まーす。ナイト北海道イーン。あざーす。はい、無事苫小牧港に着きました。ありがとうございます。時刻は2時前ぐらいですね、夜中の。やばいな。まぁ、ちょっとサウナ行って、まぁ、ゆっくりして、あとね、コインランドリー、あとね、コインランドリーとかも行きたいんで、コインランドリー行ってって感じですね。え？どういうこと？めっちゃ雨やん。ベイトナイトです。この度ご視聴ありがとうございます。皆様いかがお過ごしでしょうか。はい、私は昨日北海道苫小牧に入りまして、今新千歳の近くにいます。はい、本日9月の23日なんですけども、まあ午前中ですね、ゆっくりしまして、今からですね、とある人物を迎えに行くわけなんですけども、ご覧ください。土砂降りです。とある人物というのはですね、まあひどい雨男でございまして、こんなにも雨降らすかと、まあ正直引いてます。はい、はい、で実はですね、ここから2泊3日で、まあYouTube 関連でお知り合いになった方とですね、2泊3日の旅行に行く予定でございます。それで、雨男の一人を連れて、あとはですね、ここからお楽しみということで、はい、皆さんをね、紹介していきたいと思います。もうね、引くほど雨降ってますわ。え、だって、こない雨降ることありますか。あれだわ、いたわ。おはようございます。おはようございます。めっちゃ声でいいね。おはようございます。おはようございます。ちょっとパーマメントかけてるやん。おはようございます。おはようございます。いや、本当に何してくれてんの。いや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 、めちゃめちゃ雨降ってるやん。めちゃめちゃ雨降ってますよ。引いてるもん。一応言うけど。すごい降ってるから。めちゃめちゃ引いてるからな、俺。俺も朝起きた時びっくりしたよ。すごい。すごいよ。すごい。いや、どんどん強くなってきて。ね。どんどん強くなってきて。今ユニクロって結構さ、アウトドア関連の、そうなんです。服を出してるでしょ。そうなんです。ちょっと今日そこで、はい、服を変えようかなと。はい、ユニクロ着きました。これいいやん。なんでお前が来そんねん。安を確認の上、めちゃめちゃなこと言ってるやん。ありがとうございます。いえいえ、ありがとうございます。買いました。いい買い物ができました。そんなわけで、今我々はニセコに着きまして、めちゃめちゃ素敵なところに着きまして、別のゲストをお待ちしとる状態でございます。ちょっとその間に中を皆さんね、ご覧いただきたいと思います。部屋数はまずめっちゃありますし、ここがリビングですね。暖炉は使わないですけど、暖炉があったりとか、これ多分すごいいい椅子ですよ。この辺りの家具とかもめっちゃこだわってますね。はい、こちら、まあなんとおしゃれな新婚生活。うわ、すごっ。マジで。俺ここ初めて来るわ。あ、本当だ。そう。へえ。あとの2つはシャワー、だけやな。シャワーへえ、はい。あとはゲストを待つだけやな。そう。本日のゲストは、こんばんは。誰でしょう。お疲れ様でーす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 。長旅お疲れ様でーす。パキスタンのあれじゃん。すごいじゃん。い
本格的やん。うわっ、うわっ、うわっ、ちょっとドッキリ。しかも回ってるでしょ。着いたぞ。僕は大元さんは一度お会いしてるんですよね。そうですね、名古屋で。アルゴエさんは去年、あのソニーの時に、うん、本当に手伝ってもらって、おかげさまで無事車の中にね、HDMI ケーブルそうそうあとから、あとから動かさせる朝から仕事やるよケーブルさせる、ずっとめちゃくちゃ面白い、めちゃくちゃ面白い、おかげさまでーす、ありがとうございます。すごいね。あー、おいしい。じゃあ、とりあえず部屋決めじゃんけんで最初はグループじゃんけんぽい。いや、ありがとうございます、大変さん。晴れてる、止めてね。おはようございます。おはようございます。すいません、お疲れ様でした。選んでください。ありがとうございます。ビートナイトです。今回もご視聴ありがとうございます。皆様ブー撮ってる気配を感じたら夜着いたから外観ちゃんと見てないけど、めちゃめちゃ素敵なとこやん、めっちゃ撮ってるやん。どういう、すごい絵やな、やっぱこう見ると。こう見るとめっちゃ撮ってるやんって言ってるけど、俺もめっちゃ撮ってたわ。客観的に見るとこういう感じなんやな。うまい。みんな運動神経いいから、ワルボイさんなんて腕まくり上げちゃってるから。入った。入りました、入りました。ニセコに乾杯。乾杯。はい、はい、はい、はい。じゃあ、あ、アジス。ありがとうございます。朝7時でございます。楽しい時間は入るもので、めっちゃ天気いいやん。いいじゃないですよ。なんか違うものを切ってますよね、俺多分。事実じゃない。バイバイ。ワルボさん、ナンバー大丈夫ですか？23、言うた。お疲れ様でした、お疲れ様でした。朝言う言葉だ。